どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室がズレるのガズでございます。今回もまたこの小さなウクレレを使いましていろいろな曲に挑戦してみましょう。今回の曲はですね、星のラブレターザブームの名曲でございます。これをこのウクレレで超簡単バージョンやってみようと思います。お知らせです、ガズレレ歌本ですが Amazon で販売直後に売り切れてしまい、なんと楽譜カテゴリーで堂々の1を獲得しつつも今買えない状態に一晩にしてなってしまいました。ご迷惑をおかけします。すぐにね、またあの在庫が追加されると思いますのでちょっとお待ちください。すいません。はい、今の件も含めてあのホームページとか見ていただきたいんですけど、ウクレレ興味ある方どうですか、始めませんか、音楽を。ちっちゃいし 4個しか弦がないし、始めるのすごく始めやすい楽器ですよ。はい、奥も深いですけどね。で、どうしたらいいか、私が解説している持ち方からコードの使い方から全部解説している YouTube で解説しております。それをですねホームページのに沿って順番に1の方からやってくると弾けるというプログラムみたいになってますんで、ここクリックして見に行ってください。どうぞクリック。で、そこのページを辿ってきますと、本のこととかいろいろイベントのページもありますんで、まあまあ一回、お時間ある方は見てみてくださいね。ではね、星のラブレター、いつものようにね、2バージョンやります。最初はシンプル、超シンプル簡単バージョンで、初心者の人にもきっとすぐ弾きます。この曲はですね、コード少ないです。コードはね、5個。5個しか出てこないんで、初心者の方も難しくなく、できると思います。後半はですね、スッチャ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 。レゲエみたいな感じ、裏打ちのちょっとかっこいいバージョンで、その解説もちょっとしようと思いますので、まずはシンプルバージョンやって解説して後半かっこいいバージョン。では最初のかっこいいバージョンの方から早速やってみます。ワン、ツー、せーの。ベーベーベーかった、夏休みだったのに、君のママとも仲良くなったのに、秋になって冬を越えてさよならと言った。何十年指折り数えて自転車に乗って、また君に簡単バージョンやってみました。お気づきだと思うんですけど、ガズレレ流ショートカットバージョン、さらにシンプルバージョンでやってますんで、2番カットしています。時間の関係でね、全部やりたい方はいつもの言ってるんですけど、ご自分でノートに書き出してください。歌詞とコード、コード進行はまあ一緒ですんで、その時の書き出すようにこれを参考にしていただくために、私のメモ書きを見ていただきましょう。はい、どうぞ。イントロこれね、これ2回繰り返しで、ここが A メロって感じです。これちょっと後半で出てくるんで、まあとりあえずこれスルーしておいてくださいね。曲の構成はまあ見てください。もう初心者の方でもこれを結構簡単に弾ける曲だと思いますね。ちょっとこのサビで出てくるコードで A7 とか Dm がまあ出てきますけど、ほとんど3コードですね。はい、で、ごめんなさい、ちょっと場所の関係で尺の長さが、ここのブロックがここまで短くなってるんで、ここ、まあ3番というか、ちょっとおとなしくなるところから
やってここサビに繰り返していく感じで、ちょっとじゃあメモ書き一時停止していきます。はい、じゃあ一時停止して書いてくださいね。はい、次のブロック、はい、ここで後半部分終わりかな。はい、今やった流れとしてはイントロやって A メロやってサビに行きました、サビに行きました。で、まあ、あの3番に飛んでおとなしく始まって、3番やったらまたサビへ戻りました。サビに戻ってラスト3回、ラスト君に会いに行くよ3回繰り返したというやつになります。じゃあコードの解説、 CFAmDmAA7 がね1回だけ出てくる、1回というかサビの中でね出てくるんで、まあこれが印象的ですね。 C と F と AmDmは大丈夫ですよね皆さん。入門コード、もし分かんない方で一応貼っときましょう。ガズレレ必須コードで、コードのお勉強してください。お勉強なんて堅苦しいもんじゃなくて、私のガズ流だともうスイッと頭に入ってきますんでね、それを見ていただいて、まあ、Dm と A7 がまあちょっとキーポイントになるコードになるかなと思います。はい、では皆さん、ここからかっこいいバージョンやるよ。かっこいいバージョン、これはねみんなやりたいでしょ。レゲエみたいな裏打ちです。ツッパッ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 、やり方はチャッて、いやできるかな、ジャンチャッチャンチャチャカチャンチャッ、8ビートのチャとかチャをチャッて弾いてアップ、これを繰り返すって感じなんですよ。チャッパーチャッパーチャッパーチャッ、左手はこのまま C をオープンして、これでも十分です。さらに上を目指したい方は左手見ててくださいね。こっちでカットするとさらにいいと思うんですけど、これは結構難しいです。リズムに乗って全部カットするのは難しいんで、まあのんきにズッチャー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 でもこれはいいんじゃないかなと思いました。本格的レゲエだと切った方がね、短い方がかっこいいな感じなんですけど、まあウクレレですからね、出て月明かりで、これで十分かっこいいと思います。このチャのやり方わからなければ、ここにリンク貼っておきますが、右手特集、リズム特集のホームページのリンク貼っておきますんで、その中から8ビートのチャを見た後にレゲエビートとかを眺めてもらうと、なんとなくつかみどころがわかるんじゃないかなと思います。チャッとやってアップ、チャッとやって引っかく、これをチャッパーチャッパー、これがメインにやって、サビでは普通の8ビートになったり、いろいろちょっと動きがあります。あと、キメもちょこちょこ入りまして、後半のかっこいいバージョンでは、これ B7 って書いてある。B です。B というコードが出てきます。これなんで B7 って書いたんだろう。ちょっと今消そう。はい、後半のかっこいいバージョンでね、B というコードが一発だけ出てくるんですよ、キメで。どこで出てくるか、そこだけちょっと事前にやろうかな。A メロでね、君に書いたラブレターを、これです。ダダダダパンタッタッ、まあ曲中でちょっと感じ取ってください。一発だけパーって B が入るんです。 B の押さえ方、こことこことこことここですからね。いやいや、なんかちょっとね、なんていうの、私は2フレット全部押さえてちょいちょいと押さえますけれど、下の2本だけこうやって一緒に押さえてちょいちょいでもいいし、一瞬だけ入るんで、これがちょっとね、初心者の方は難しいかもしれない。慣れた方はこれやってくださいね。タッタダパーッパッ、たった1回このキメが、はい、こんなことをちょっと織り交ぜながら、星のラブレターかっこいいバージョン今からやりますよ。ワン、ツー、せーの、ペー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 、庭に出て月明かりで、ママとも仲良くなったのに、秋になって冬を越
君に会いに行くよ、君に会いに行くよ。愛してます、好きにしてよ、君に会いに行くよ。また君に会いに行くよ、君に会いに行くよ。愛してます、好きにしてよ、というような感じでかっこいいバージョンやってみました。どうです、決め、でこれ結構一瞬芸で難しい、しかもこの時に歌うわけですからね。ちょっとそこもう一回やってみようか。君に書いたラブレターを読み直してみるよ、我ながらよく。次 B で決めた後にズッパーで裏で返ってくるから難しいんですね。演奏だけ聞いてくださいね。F からいきます。このコンビネーション、ここら辺がちょっと決めをやるときに、ポイントになるかな。あとはスチャスチャスチャをやるときに、あんまりゾッパードッパードッパって音量が大きくな、でかい音だなと思ったら、こっちに寄ってやるとね、音量はちょっとおとなしくなる。ほら可愛い音でしょ。こっちにやると音がでかくなる。ガチャガチャうるさいです、こっちにやると。なんでここの低い位置で音量調整もできます。こっちは小さい音、こっちに来るにしたら大きくなって、行き過ぎるともうガチャガチャになっちゃう。これを気にするとね、いろいろ演奏の幅も広がる。8ビートでもみんなそうですからね。こっちは柔らかい、こっちはちょっと激しい、こんな感じで覚えておくといいと思います。で、これズッチャーズッチャーズッチャーってやってるつもりがですね、歌ってると知らずにチャーズチャーズチャーズって頭になっちゃうんですよ。裏と頭がごちゃごちゃになります。でこれは結構だからずっとキープして弾いてるとすぐリズムトレーニングになるんで、ぜひぜひ、ゆったりとやってみてください。これをねマスターするといいですよ。例えば踊るポンポコリ、なんでもかんでもみんな踊りを踊っているよ、はい、裏打ちでスカとかレゲエみたいな感じになります。はい、これをちょっとマスターして、せっかくですから星のラブレター、この弾き方初心者の人にもぜひ挑戦していきたいなと思いました。はい、ホームページ見てください。先ほど申したようにアマゾンで販売した途端に一晩で売れてしまいまして、はい、イベントも盛りだくさんです。とにかく一回ホームページをご覧になってもらって、ガズレレってどんなもんか見てもらうとまたいろいろ分かると思いますんで、ぜひとも、そしてまたよかったらお会いしましょうね。はい、今回のガズレレッスン星のラブレターザブーム、これで終わりにしようと思います。またね、バイバイ、チャオ。